カムスターマヤです。今回はレストランで食べるときに使える8つのフィリピン語の表現を教えたいなと思っています。では始めます。まずはレストランのメニューとかレストランの中でよく見える使えるフィリピン語の表現の紹介からいきたいと思います。では始めます。はい、レスタオランレスタオランレスタオランというのはレストランのフィリピン語です。いいですか？レスタオランです。レスタオランです。はい、次はちょっと英語になりますが、Eat all you can と Drink all you can です。Eat all you can というのは食べ放題って意味です。で、Drink all you can というのは飲み放題のことです。アメリカに行くと All you can eat と All you can drink ちょっと反対になりますが、フィリピンでは Eat all you can と Drink all you can と言います。いいですか？食べ放題と飲み放題のことです。はい、次はバソとプラティトとタサです。バソというのはグラスです。バソです。グラス。いいですか？で、プラティトは小さいお皿のことです。小さいお皿とプラティトですね。で、最後はタサというのはコップのことです。コップです。バソ、グラス、プラティト、小さいお皿とタサ、コップのことです。いいですか？はい。次は too big は water、お水のことです。too big です。で、冷たいお水は malamig na tubig で、温かいお水は mainit na tubig 温かい熱いちょっとわからないですけど、mainit na tubig って言います。mainit na tubig いいですか？ too big water、 cold water はmalamig na tubig 冷たいお水と hot water はmainit na tubig いいですか？はい、最後はコツァラ、ティニドールとプラトです。コツァラっていうのはスプーンのことです。コツァラですね。で、ティニドールはフォークです。ティニドール、フォークのことです。いいですか？で、最後はプラトというのはプレート、お皿のことです。はい、コツァラ、ティニドールとプラトです。いいですか？コツァラ、ティニドール、プラト。スプーン、フォーク、プレート。いいですか？よくわかりましたか？では、文法、表現の方に行きたいと思います。では本番に行きます。今から8つの文、表現を教えたいなと思っています。まずは、はい、これです。はい。レストランに入ると、空いてるお席はありますかってまず聞くんじゃないですか。その聞き方はこれです。はい。May bakanteng table。英語です。May bakanteng table かラメサって言いますよ。テーブルのこと。ラメサです。テーブルでも OK です。はい。May bakanteng table、May bakanteng lamesa です。May っていうのはあります。で、bakanteng というのは空いてる。で、テーブルはテーブル。ラメサ、テーブルのことですね。May bakanteng table、空いているテーブル、お席ありますかって意味です。May bakanteng table です。いいですか？はい。で、次は、table para sa dalawa か、lamesa para sa dalawa。table はもちろんテーブルのことですね。で、dalawa は2、2つ、2名、2人って意味です。で、para sa は何々のためにです。何々のためにです。いいですか？ table para sa dalawa、table for two、2人、じゃ違う、2人です。2人が座れる席ありますかっていう意味です。いいですか？ table para sa dalawa、です。で、1人の時は table para sa isa、ここだけが変わりますね。で、3人の時は table para sa tatlo です。table para sa tatlo です。はい、いいですか？はい、次に行きます。はい、次はスタッフの呼び方です。スタッフ呼ぶときは英語の excuse me を使います。どこでも通じますね。はい、フィリピン語のスペルにすると excuse me っていうスペルになってますが、発音は英語の excuse me と同じですね。はい、excuse me です。すいません。
っていう意味ですね。で、waiter でも大丈夫です。waiter っていうことですね。waiter です。で、親しかったら、あて、くやです。お姉ちゃん、お兄さんのことです。いいですか？ちょっとあまり高級なレストランじゃなかったら、あてとくやって呼んでもいいですよ。親しみがある呼び方です。いいですか？で、高級なレストランに行くと仕方ないので、waiter って呼んでください。いいですか？はい。excuse me とか、waiter とか、あてとか、くやとかでもいいです。いいですか？はい。次は、あなたたちは何々がありますかっていう意味です。このレストランは何々がありますかっていう聞き方です。はい。聞き方はこれです。いいですか？meron ba kayong何々meron ba kayong何々っていう意味です。meronっていうのはあります。で、ばは、質問、疑問を言うときに使う、どうやって言うのかな、助詞みたいなものです。はい。で、かよんというのは、あなたたちっていう意味です。meron ba kayong何々とか、これはなくても大丈夫ですよ。meron kayong何々っていう意味ですね。例えば、どうしましょう。アドボ。フィリピンのアドボって知ってますよね。はい。アドボありますかって聞きたいときは、meron kayong adobo? meron kayong adobo? です。で、ばを入れたいなと思ったら、meron ba kayong adobo? meron ba kayong adobo? です。同じですよ。いいですか？あと、例えば、ビールありますか？サンミゲルビール。フィリピンの有名なビールです。サンミゲルビールありますかって聞きたいときは、meron ba kayong San Miguel beer? meron kayong San Miguel beer? です。いいですか？で、本当はこれの聞き方は2つあるんですよ。これが長くて覚えにくかったら、これがあります。これも同じ意味なんです。これと同じ意味です。はい。my 何々かよ my 何々かよって意味です。my はありますです。my で、ここに入るのはもらいたいもの、買いたいもの。例えばビール、酒のビールですね。で、かよはあなたたちです。my beer かよ my beer かよあなたたちはビールありますか？このレストランでビールありますかっていう意味です。いいですか？meron ba kayong beer? my beer かよどっちの方が簡単ですか？はい。meron ba kayong beer? my beer かよあなたたちはビールありますかっていう。はい、次は注文するときに使える2つの表現です。いいですか？はい、まずはgusto kong umorder ng 何々です。gusto kong umorder ng 何々です。gusto というのは好き、欲しいって意味じゃないですか。でもこの場合はここに動詞があるので何々たいって意味です。たい、何々たい、行きたい、飲みたい、食べたいの何々たいです。いいですか？グストで、コンは私です。で、オモーダーというのは注文するって意味ですね。で、ナンは助詞のをって意味です。グストコンオモーダーナン何々です。いいですか？グストコンオモーダーナン何々です。例えば、ジュース。飲み物のジュースです。はい。私はジュースを頼みたいです。って言いたいときは、gusto kong umorder ng juice. gusto kong umorder ng juice です。あとは、もう一回、アドボの注文をしましょう。私はアドボ好きなんで、ずっとアドボの例が出ます。はい。gusto kong umorder ng adobo. gusto kong umorder ng adobo. 私はアドボを注文したいです。いいですか？はい。で、次は、pwedeng humingi ng 何々 pwedeng humingi ng 何々この表現は私は何々をもらっていいですかっていう意味です。何々をもらっていいですかっていう意味です。いいですか？ pwedeng humingi ng 何々例えば、お水もらっていいですかって言いたいときはフィリピン語で pwedeng humingi ng tubig pwedeng humingi ng tubig お水もらっていいですかって意味です。ですか？注文するときにも使えるんですよ。でも、踏み切っていうのは、どっちかというと、もらう。無料でもらうっていう意味もあるので、これよりも、これの方がいいです。いいですか？注文するとき。例えば、もう一つ、
お皿ちょうだいって言った時はこれも使うんですよ。例えば、pwedeng humingi ng plato? Pwedeng humingi ng plato? いいですか？ Pwedeng humingi ng plato? です。pwede は何々いいですかって意味です。後でまた文法の時に説明します。で、humingi はもらうですね。ng はをです。で、ここに入るのはもらいたいものです。pwedeng humingi ng 何々 pwedeng humingi ng tubig という意味です。いいですか？はい、最後になりますが、最後に教えるのはこれこれっていうジェスチャー知ってますか？ビールください。合計や生産っていうかな、わからないんですけど、生産してくださいっていう意味なんですね。フィリピン語では本当は英語なんです。はい、bill please って言いますよ。はい、bill はこれチット、フィリピン語でもチッって言いますね。bill please って意味ですね。please というのはお願いしますっていう意味じゃないですか、英語で。はい、フィリピン語でも同じ意味です。はい、bill please は生産、日本語わからない。これ、生産してくださいっていう意味です。計算ですね。計算してくださいっていう意味です。いいですか？はい。で、これが言えなかった場合は、waiter を呼んだらいいです。こういうふうに言います。waiter！これでわかります。いいですか？ bill please それとも waiter というジェスチャーで OK です。はい、生産してくれます。で、フィリピン語で言いたいなと思ったら、どうしてもフィリピン語で言いたいなと思ったら、クヤとかあってとかで呼ぶんじゃないですか、ウェイターのこと。親しかったらですね。で、親しくない場合はウェイターでいいんです。ウェイター、ビルナミン、ビルはその合計、計算です。で、ナミンは私たちのという意味です。はい。クヤあてビルナミン、クヤあてビルナミンです。クヤあて私たちのビルくださいって意味です。ビル please、クヤあてビルナミン、あとはウェイター。はい。3つの伝え方ですね。どっちも使ってください。はい、終わります。今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか他のレッスンのリクエストがあったら、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。では、magandang umaga po. Paalam!